あちら辺です。ちょっとずれましたね。ちょっとずれた方がいいのかなこれ。すいませんねこれ。そうですね。大体ここでここバッチリですね。すいませんね邪魔ですね。ここいいんじゃないですか。ここいいですよこれベストです。宜野座中学校の方から上がっております。すごいなこれ。なんか逆に宜野座中学校3箇所目来ました。3箇所目もこれが鼠径土地改良区の方ですかね。松田区も見えます。松田区も見えます。最高。4カ所同時。
最後に一緒にパー予定よりちょっと早めに打ち上げてくるそうです。はい、昨日それでしょ。神田割りで。松田も泣いてますね。もうそんなの出んだからいるか。いや。遅いから。時間差です。最後に来るんじゃないか。松田ね。時計は少ないな。いや。一緒ですよ。雷みたいに。はい、皆さんいかがでしたでしょうか。いかがでしたでしょうか。